きゃお、跳ねる跳ねる。いい感じかな。時刻は20時11分。外気温 5.2 度。幕下 9.7 度ですね。だいぶ冷えてきました。焚き火はもう焚き火にしてます。時刻は20時33分。外気温 5.8 度。幕内 9.4 度。寒いのでテントの中に入りました。時刻は夜中の1時半ですね。外気温 1.7 度。幕内が 4.8 度です。テント内結露してます。時刻は午前5時10分。室内の温度は 4.1 度。屋外は 0.1 度です。そろそろ活動を開始します。